ハードディスクから異音どうする？電源を入れたらカチカチカラカラジーなんて音が聞こえたら要注意。それはヘッドが暴れている音、モーターの異常音、内部で物理的なトラブルが起きているサインかもしれません。一番大事なのはそのまま使い続けないこと。通電を繰り返すとプラッタに傷が入り復旧不可能になることもあります。異音がしたらすぐに電源を切る。自分で叩いたり振ったりしない。大事なデータがあるならすぐ業者に相談すること。音が出始めた時点が最後のチャンスかもしれません。